どうもハンター塩津です。今回はですね、真冬の北海道、ね、こちらに来ました。あったかそうに見えるんですけれども、外の気温はですね、だいたい氷点下5度、海水温はですね、なんと3度です。今回もイソロック魂お見せいたします。来ました。あんまりでかいってことでもないですけど、あ、50オーバーですね。よっ、あれ、でかいってことねえじゃなくて、でかかったですね。うろーちたー、こいつら。58.5 です。海洋すごすぎですね。そこを狙って釣りました。だいたい場所としましてはですね、よっ、あの辺ですね。あー、すごいですね。うーっと、54cm。 あたかの連続ヒットですわ。あー、沖に離れる魚なんでしょうね。同じブレイクのところの同じラインのところにいました。やりました。寒い。あー、寒い。キタキツネしか歩いてねえわ。発生も、まあ、今の時期ですから非常に低いと思いますので、降格パターンだと思うんですよ。シャローで水深2メーター、3メーターなんで、沖にあるブレイクライン、その辺からまず重点的に探ってみたいと思います。リフト幅の狭いリフト&コール、まあ、イメージとしてはもう根を転がして落とすみたいな感じのリフト&コールが、ゆっくりリフトのゆっくりフォールで必ず落とす。これはね、今回使用しているロッドですけれども、ニューロックスイーパーの 882EXH リミテッド MGS ってやつですね。あとはですね、このリール非常にウェイトも軽いです。来ました、来ました。あら、ふぅ、うわっと、出ましたわ。当たった瞬間に8.5 50?9、でかいわ。でかい。普通に50アップです。やりました。はい、56です。やばい、手が負けねえ。いや、でもでかいな。でかい。やりました。爆裂ですね、爆裂。パルスクロー最強ですわ。このワーム作った人かなりの天才ですね。58cm いただきました。58cm、 やりました。目がおかしくなってるんですっごいちっちゃく見えますけど、なかなかの量技です。来ましたよ。 50cm 小さく見えますね。どういうこっちゃって感じですけど。あー、ゴージャップ、でかい、でかいですわ。あれ、6時いったか。やっちゃったんじゃないですかね、ひょっとしちゃっても。6時いってますね、61ですね。おかっぱりで6番取りましたわ。でけえ。でけえ。